遠くに見えるのは地球？そうです。見てください。宇宙に浮かんで惑星のお友達とたむろしています。オレンジっぽい赤色の火星が見えますね。さらに小惑星帯を持つ木星も、小さな冥王星も確認できます。すべての惑星がお互いに距離を保って自分たちの軌道を回っているようです。あまり社交的ではないようですね。良いことです。お互いにぶつかり合ったらトラブルにしかなりませんので、他にも惑星は存在するものの、私たちが知る限り生命が存在しているのは地球のみです。そして我々はついにその理由を解明しました。太陽系のラッキースポット、ゴルディロックスゾーンに位置していることがその理由。科学者たちは生命の鍵となるのは水であるとしています。しかし水なら水星にもありますよね。この惑星には南極点と北極点に水が存在します。しかし極点ではほぼ日の光がありません。またその他の場所ではただ単に表面から水分が蒸発してしまいます。水星は太陽に近すぎるんです。冥王星にも水は存在します。天文学者たちはこの準惑星は 30% ほどが水であると考えています。しかし、すべて凍っているんです。水星と違い、冥王星は太陽から遠く、そのため水は氷状態でしか存在しません。一方、地球はハビタブルゾーンと呼ばれる完璧なスポットを確保しています。水が液体状態を保つための完璧な温度が保たれていて、様々な生命が繁栄しています。しかし、地球が太陽系で唯一の惑星だった場合、どうなるのでしょうか。火星も木星も水星も金星も存在しません。そうなってしまえば、状況は今とは少し変わってきます。6600万年前に地球に巨大な小惑星が激突したことはご存知ですか？そうです。かなりすごかったんですよ。木星とその小惑星帯が存在していなかったら、我々の地球は断続的に隕石や小惑星に激突されていたことでしょう。そのうちのいくつかは恐竜を絶滅させたものと同じくらいの大きさであったはずです。宇宙に浮かんでいるこれらの岩は誰にも何にも邪魔されることはありません。地球が太陽系唯一の惑星であったなら、唯一の標的になるのも地球ということになります。それだけではありません。この大きな空間をご覧ください。もし地球が太陽系唯一の惑星であったなら、地球は少し違う空間に行く機会ができるかもしれませんね。つまり、ハビタブルゾーンを飛び出してしまう可能性もあるわけです。その場合、地球上の生命は同じように発達するのでしょうか。さて、地球が太陽から離れていったとしましょう。太陽が照りつけてこない場所を想像してみてください。暗く、寒く、氷で覆われていて、一年中雪が降っています。太陽から離れてしまった場合、これが地球の運命となるわけです。このような事態になれば、我々の街の姿はだいぶ変わってくることでしょう。現在地球には生命が溢れています。公園を訪れれば、青々とした木や草がそこら中に生えていますよね。歩き回ったり、ベンチに腰掛けたり、日光を楽しんだりする人たちを目にすることができます。サッカーやフリスビーを楽しむ人も見かけることができるはずです。公園の芝生には、ブランケットの上でリラックスして日光浴をする人が見受けられます。リラックスして幸せそうに読書をしている人もいます。宇宙に戻ると、再び地球を目にすることができます。まだいつものお気に入りスポットにいますね。だからこそ地球上では生命が輝いているのです。あれ？ちょっと待ってください。地球、動いてませんか？確実に太陽から遠のいていますね。これによって地球に変化はあるのでしょうか？少し青みが増しています。地球では黄金色で有名なカリフォルニアが黄金色ではなくなっています。陰気で暗い様子。地球の他の場所のようですね。ニューヨークは氷で覆われています。熱帯地帯であるバハマのような最も暑い場所でも今では氷点下。しばらくすると液体だった水が氷に変わっていきました。
海は巨大なスケートリンクに早変わり。しかし生命を維持するには気温が下がりすぎているため、スケートを楽しむ人はいません。さて、太陽から離れていくのではなく地球が近づいていった場合はどうなるでしょうか。人類は生き延びることができるのでしょうか。うわあ、気温がすごいことになっています。暑すぎる。気候がどんどん暑くなっていきますね。自然災害がより頻繁に発生します。こうなると台風や洪水がしょっちゅう起こることになります。そしてすぐに地球では人が住めなくなるほど暑くなってしまうでしょう。太陽からの粒子が深刻な脅威になり得ます。大気は太陽放射から地球を守りきれなくなるのです。そしてこの盾はどんどん弱まっていくことになります。液体の水は消えてしまうはずです。地下に埋蔵されていれば話は別ですが、地球は火星のようになり、ゴツゴツの不毛の地へ変わり果てるのです。ミシシッピ川も干上がって大きな渓谷のみが残ります。海はすべてなくなってしまうでしょう。現在マリアナ海溝は知られている限り地球上で最も深い地点にある場所です。水圧が大きいため到達はかなり困難。しかし水がなければ地球上で最も深い場所への旅が可能になります。地球の秘密を暴き出すことができるかもしれませんね。まあその時点まで人類が熱い燃えるような地球に残っていればの話ですが、つまり地球が太陽に近づいた後に地球を探索する人がいたとすれば、全てはかなり違ってくることでしょう。しかし地球が全く動かずに全てが変わらないとしたらどうでしょうか。唯一の違いは周りに他の惑星が一切ないということのみ。人類の宇宙探索の取り組みも変わってきます。航空術、通信、気象衛星、宇宙望遠鏡などは存在するかもしれません。しかし人類がミッションを送り込める距離にある宇宙物体は存在しません。これは未来にも影響を及ぼします。もし人々が宇宙に行きたいと思わずその機会さえもないのであれば、自分の故郷の惑星に投資することになります。植民地化するために他の惑星を探すのではなく、空中都市を建設するかもしれませんね。現在最新の望遠鏡を所有していれば遠い星や他の惑星を目にすることができます。望遠鏡の性能が高ければ高いほどたくさんのものが見えるのです。しかし周りに他の惑星がないのであれば、宇宙の姿はそれほどワクワクするものではないかもしれません。星や隕石の一つや二つを目にすることぐらいは可能かもしれません。月を見ることもできます。ですがこれくらいが限度ですね。宇宙機構は地球の安全性の維持に努めます。小惑星の訪問が頻繁になることがその主な理由です。地球を守るために科学者たちは月やその先まで届く巨大なレーザー光線などを使って小惑星をどうにかする方法を編み出さなくてはいけません。宇宙を探索するためのロケットを製造するのではなく、スペース X や NASA は惑星除去事業に勤しむのではないでしょうか。人類は別の文明に接触しようとは考えもしないでしょう。地球に似たような惑星が存在しないのであれば努力の無駄でしかありませんからね。つまり宇宙に向かって無線信号を送ることもないということです。ここで面白事実。2008年2月ビートルズのアクロス・ザ・ユニバースが宇宙に向かって再生されました。歌の発売40周年と NASA の50周年を記念して行われたのです。70年代には宇宙に無線信号を送るということも行われていました。それには人類や太陽系に関する基本情報などが含まれていたそうです。しかし存在するかもしれない異星人との交流というよりもテクノロジーの功績といった方がいいかもしれませんね。周りに惑星がないため SF の世界も変わってきます。宇宙探索の映画はもう存在しません。巨大宇宙船やロケットも登場しなくなるでしょう。探索する惑星そのものが存在しないので、生命のサインを求めたり新世界を探索したりするための惑星探査機を送り込むこともありません。
現在惑星探査機が火星で行っているようなことがなくなるというわけです。人々は地球に焦点を絞ります。例えば地球の内部の探索に乗り出すかもしれません。新しい技術によってもっとずっと深くまで掘ることが可能になります。地球の近くよりさらに先まで行くことも可能かもしれませんね。地球の中核への旅は結構楽しそうじゃないですか。宇宙飛行士の代わりに地中探検家たちが台頭し始めます。もしかしたら地球の地面と探検をかけたアースプローラーなんて名前で呼ばれるかもしれませんね。新しい掘削技術が発明されて掘削プロセスがより効果的になります。新しいタイプの乗り物も現れるようになるでしょう。掘削のための車両で大きな地下の圧力から探検家たちを保護します。地球の地表の下を探索する間、人々は新しい生命体を発見するはずです。暗く極端な温度の食べ物がほとんどない状況で生き延びることができる不思議な生き物、人類が地球をより深く理解するための助けとなってくれるはずです。